ャーも行きたい。だけどモンスターミュージアムも行きたい。早く MSE 見たい。見て、こんなのも見れる。これじゃじゃんロンちゃんも見えるし、じゃじゃん MC ってわかる？そういうことね。そこ連結してる。あの外のやつからこうやって連結してんだ。シミュレーターが抽選なんだってさ。行くのね、この下から行くんだと思うよ。さあ行ってみよう。昔ってこれだけで運転してたの。すごいね。これだけで運転してたんだね。でももうハンドルなくなって。ハンドルもうないよ。あの左側のやつがハンドルで、このメーターがよっと何力計、圧力、ほら。おう。RSE って2階建てだったの？そうだよ。乗れるみたいだよ。ほら。乗れる。入ってみましょう。すごーい。上行ったらこんな感じ。じゃじゃーん。こんな感じだよ。そしたらちょっとさ、プルルルルってなるんじゃない？いや昔電話がここにあったんだよ。プルルルルって消えてるもう。消えてる。うん。3、3、4。
ちょっとすごい。これ感動的だ。感動的。あ、個室なんすね。半個室？多分そう。ここは4号車らしいっすよ。そうなの？昔グリーン車特急があったんだよ、きっと。へえ。お湯割り、電子レンジ、冷蔵庫、コーヒー。これ何の機械？お湯？ここが一般席？近すぎる。こんな。見て、車内はこういう感じだったよ。ああ。リボンとお迎え。これもちょっと。お父さん行くよ。ほら、あの赤と白のロマンスカー。小田急って書いてない。私絶対さ、長野電鉄でしょ。小田急。どういうこと？ほら、あそこ小田急って書いてないよ。どこにも小田急って書いてないよ。小田急って書いてないと長野電鉄なの？昔の戦闘ってこんな感じだったんだよ。こんな感じだった。これが上って。本当だ。あ、分かった。あれは開けたら。ここが開くんだ。ここ入れるよ。さよなら。になってたよ、ほら。個室？ドア狭めですね。お父さん、乗って。よいしょ。中はこういう感じだよ。あれ、あっちは入れるんだ。行ってみようと。
おい、ナナ君。あ、見て。おい、行ってみよう。ナナ君、こっちだよ。オービンショー行ってみよう。うんあー、いいね。いい感じですか？かっこいいな、ハイラインが。すごく点灯しててかっこいい。これは SE3000 とか後ろ行ってみよう、後ろ行ってみよう。さっきのさ、赤ギーと違うね。ん？さっきのはスイート違う。あれ？見てみる。いくよ。やっぱり後ろ違うよね。もう一回後ろ見てみよう。そういうもんなんですよ。お父さん、僕今気がついた。この線ない。ん？この線がない。オレンジと白の上の線。おお確かに。ない。ない。だから前と後ろ違うってこと。あ、下もちょっと違うね、ほ本当はチューブみたいになってこっちほら、こら。っちは大きいチューブになってるから多分ね違うんだ。そうなんだね。よく気づいたね。違うよね。乙女だ。おかしい。3個に増えてる？どういうこと？あれさっき2個だったのに3個に増えてない。1、これは何？箱ね。ああ、そういうこと？来て、そういうこと？皆さん来てよ。これがさっき見たやつじゃん。これでさっき見たので、こっちがね、多分ね、RC。それでこっちがさっきね、見た湯煙っていうロマンスカップで、こっちがさっき見た3両目のSE3.0 の。こっちが多分ロンちゃんのマスカーで、こっちが MSE。こういう感じでな。ロマンスカーミュージアムの開業60周年を記念して87年に登場。車両の床面を高くすることで展望席以外の座席からの眺望を良く人気を博した。カラーリングを意識し、同じロマンスカーのイメージカラーとしてそれ何のやシミュレーション。つ？同じ数字あるかどうか。あったこれ。当たったんじゃん。お兄ちゃん当たった？お、何番でしたか？653番。本当だ、すごい、おめでとうございます。
のところに黒いボタンあるの見える？黒いボタン、左手の近くに黒いボタン。これがブザーノイズの近く。どれだろう。ミュージックフォンどれ？7000型でミュージックフォンついてないのよ。ミュージックフォン聞いたことある。あ待って待って。ならないの？人いっぱいいるね。これさよなら運転の時の日が撮影する時のうわすごっ。写真を撮りに来てる。そうラストラン、そうそうそう。今のコロナでは考えられない道ですよね。サフィール見に行った時もこんな感じでした。あ、本当ですか。初日行ったんですけど。到着です。お疲れ様でした。おしまいです。お疲れ様でした。ちゃんとできた。できたよ。そうだね。今度またどこよ。あ、つり革になってんだ。見える2階のとこ。こんなんじゃ、こんなん終わっちゃうから、また来よう、これ。そうだね。こうなってたり。こんな感じ。その代わりにガチャガチャできるよ、ほら。コレクション。これだ、どれが好き？ここになんて書いてある？ハイ SE シークレットカラー。あ、こん中にあるかな。そう、それでいいの？それにする？だけどこれどれが出るかわかんない。開けてみる？ダメなの。なんで？買ってからじゃない。買ってから。買う。
これだったよ。ちなみにこれが出たよ。ちなみにこんなのが出たよ。じゃじゃーん。こんなのが出たよ。じゃじゃん。これはあれだね。見て、あの車両と同じ。見て、あっちの車両と同じ。あっちの車両と同じ。乙女が当たったね。これと一緒。お父さんいる？え？いる？うん。いる？いる。じゃああげるよ。お前まさかシークレットじゃなかったからもういらないやって持ってないか。違うよ。お父さんにさプレゼントするためにさ、お父さんにプレゼントするためにさ、これさ買ったんだよ。お父さんにプレゼントするためにこれを買ったっていうわけ。だっていうわけ。お父さんにあげるために買ったっていうわけ。シークレット当たってもお父さんにくれた？うん。まあね。この辺新宿だと思う。都庁じゃん。ここ通るんだ。あ、これ代々木じゃない？したらこれさ、代々木のさ、踏切じゃない？ね。だろう。あそこに江ノ電いたから僕のだ。あ、あれか。どこ行った？あ、いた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 。あそこのトンネルから現れるんじゃないの？ほら。あ、これだ、運転してるの。ちょっと駅にあんま入ってないの。ちょっと飛び出したもん。降りれません。